菅和湖は、長野県上田市大麻菅方麻菅和,和阿川にある湖。江戸時代、元沼だったところを改修して、現在の姿になった。上田市中心市街地から、長野県道186号上田市大川線を、マリコ方面に進むと、菅和湖に至る。小牧山の山中、標高およそ700メートルの地点にあり、面積10万平方メートル、周囲長3キロメートル、水深は、 最大で4.6メートルである。周囲は、唐松が明るい森林を作り、植物の種類も数多い。北の山には、源の義中の築いた城があったという。古くは北、東、南の三方を山で囲まれた小さな沼であったが、1654年から1657年にかけて、農業用水確保のため西側に土砂を盛り立て、ため池として改修された。 戦国氏が上田藩の藩主を務めていた時代のことである。こうして誕生した湖水は、周辺集落の自給自足生活を支える水源として利用された。冬になると湖面が結氷し、スケートリンクとしても利用された。当地を一躍有名にしたのが1953年に当地で開催された第21回全日本スピードスケート選手権大会である。その後もオーる。 新州スケート大会や上田市民スケート大会が開催されたほか、小中学生のスケート教室としても利用された。しかし、決票期間はそれほど長いものではなく、人工スケートリンクの開設や、暖冬の影響もあって衰退し、1975年頃、スケートリンクが廃止された。その後はツリーやボートなど夏のレジャー開発に力が入れられ、モーテルや別荘、テニスコート、 ゴルフ場などが整備された。ありがとうございます。